あー、今うちだけやめて。モルモットこんな感じじゃない？あ、モルモットもね、鼻拭いてる、鼻拭いてるって感じ。お疲れしたー。お疲れ様でした。反省会の場所もね、ちょっとリニューアル、リニューアル、綺麗、カフェ見た、鏡が そちらにありますんで、スタッフさんは公開するという、映り込まないようにね、釣りさんしますんで。MC さんどうでしたか？難しかった。なんでそんな見るの？なんかすません。なんかもっとなんか話回せたかなって。なんかフリートークの時、なんか途中でなんかまた別のフリートークの時になんかもっと話題触れたかなって他のメンバーが振ってくれたので。ミッピーの MC 良かったよ。時間配分は良かったんじゃないですか、MC。いや、全然時間分かんなかった。ちょっとあのね、スタジオの都合でまだなんかいろいろ揃ってなかったりもするし、あと使い勝手もちょっと、まあ、裏方我々もちょっとまだ慣れてない部分があるので探り探りだったんでね、ちょっとそこら辺はこちらも反省会かなと思いつつ、なんかあの本当は一回なんかやったらリアクションしてコメント拾ってってやった方が良かったんですけど、ちょっと動線がまだちょっとよく分かってなくて、全員やってからバッとリアクション見るみたいな感じになっちゃってたから、そこら辺はね、ちょっとそこはしょうがないかなっていう感じですね。新しいスタジオこれからいろいろできそうって来てました、ね、新スタジオ紹介的な意味合いもあった回。ミッピの謎語が面白すぎた。あれは何ですか？あ、呪文です。私の教会で今教えている教会 あの呪文なんですけど、合唱してたなと思ってね、ずっともずっと、それが面白い。宗教は違うんじゃない？いやでもなんかちゃんとね、こう毎年ですけど、ハロウィンこんなしっかりね仕上げてきて、しかも自前でしょ。そうです、お金出してください。すごいね、ほんと来年もよろしくね。全然、だって僕これ総額600円だ。いいな、いいな、いいな、いいな。そうね、しかもこれ何かぶらないようにしたの、みんな。私ね、そうなんだ。あ、それ600円すごいって書いてある、うん、あ、めって自前なのって。自前で、はい、大体いいの。モアちゃんも自前って。あ、私も自前です。ソラちゃんのメイクはどうやってやったの？これは赤いアイシャドウと血のりとか、実はここに傷メイクがあったんです。知らなかったかもしれないけど、これはやったりしました。リジュちゃんだけ私服だねって来てる。え、違う、私服じゃない。どんな服着ると思われてるの普段？だってコウモリの羽もつけてるし、リジュが私服だと思う。誰が止めてきたの？ちゃんと持ってきたよ。今日これできました。ついてるしね、頭。そう、じゃあ頭もついてるし、ほら私服でも着れるってことだね。うん、大無理でしょ、これで。これで帰るでしょ。え、だって目立たなそうだよね、うん、あんまり。僕あ、確かに。え、これで帰ります。うん、あ、そんだ、みんなそれで今日は帰るんだねって来てる。なんかあんまり違和感なさそうだね、でもね、あんまり。メッチは本当にバイトしてるとこ？はい。すぐバイト衣装なんだね、それは。時給は800円で。安いな。安いな。結構安いんですよ、メイドは。メイド安いもんね。だからこれも本当に身を削って買いましたから。すごいね。まっすぐな嘘ってきてる。嘘です。まあ企画に関しては、まあ、とりあえずその衣装をしっかり見せて、キャラクターでこう遊んでもらうっていう感じだったので、でなんかまあみんなちゃんと振り切って、やっていましたんでね、まあ、それぞれ謎なキャラ設定もありましたけど、ここはちゃんとやっててよかったんじゃないですか。もう今更別に言うほどもない、2個目の企画なんだっけ、
トリックアトリート。ああとかね、ちゃんとちゃんとやって。細かすぎるのも、ね、またね難しいフラミンゴとかもやってたし、多分中の歌詞だよあれ。うん、米長さんの。ああ。すごいね。トリックアトリート企画すげえ良かったって書いてあるよ。あ、フラミンゴは愛をくださいだって。愛をくださいって歌。あ、じゃあ、フラミンゴさんのってことか。違う違う違う。ズーズーっていう多分。あ、あ、本当だ。そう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 。ちょっとわからなかったね。すいません。ハッピーセットがすごかったね。あんなに息ぴったりになる一瞬で。でも考えてるから私がね遅れちゃったで、私が遅れそう。全然大丈夫。あれすごかったね。超対策ってきてる。全然何もしてない。やっぱ細かすぎる企画もっとやってほしいってきてますね。みんな面白い、うん、みんな好きだよね。そう、何でもできるもんね。あ、テンション感が瞬時に一致してすごかった。そうだね。いいですね。なんか演技力上がったなって思った。なんか皆さんのそれぞれの。ありがとうございます。それでも様々ですよ。そんなとこです。初めて見たけどアドリブすごすぎました。ありがとうございます。初めて見たんだって この回を、ちょっとやばいね。なんか気持ちが気持ちになってましたね。さすがスタダ、褒めてるんですか。映画撮りましょうって来てる。ハッピーセットで、ハッピーセットで。ではマネージャーさん何かありましたら。はい、初めはなんか新しいスタジオっていうこともあって緊張感なのか手探り感なのか、なんか多分どうしたらいいのかなみたいな、どんな風に進んでいくのかなっていうのがなんとなく私は感じ取るところはあったけど、企画をする中でみんなは間違いなく面白いので自信持ってもうその役、自分が今日はこの設定でいくって思ったのにもなりきってもらって絶対大丈夫だから不安になる必要はないんじゃないのかなって最終的にめっちゃ面白かったので思いました。はい、はい、以上です。面白かったです。はい、強いて言うとしたら1回目の企画で本がいっぱいあるのが分かってたから、なんか前半の3人が全員本からのトリックアトリートっていう流れを3人とも一緒だったから、なんかそこをもうちょっと変えれてもよかったのかなと思ったけど、まあ、面白いからあるかなっていうぐらいでした。はい、はい、そうですね。やっぱなんかね、みんな他のグループと違うのはね、その滑らせないじゃないですか。まあ、そこは結構僕も強く教えてきたところではあるかもしれないですけど、どんなみんながどんなことをやっても滑った空気にならないし、他のメンバーはなんか滑ったっていう笑いにさせないっていうのが多分このグループの強みというか、滑らすのって簡単だし、滑ったって言って笑い取るのは簡単だけど、そうじゃなくてちゃんとみんな滑らない、滑ってないなっていう感じ、多少足りなくてもじゃあ誰かがカバーしてちゃんと面白に成立させるっていうのがやっぱ仲良しだからできることだろうしね。なんかそこはすごいなと思った。違う、仲良しじゃないの。仲良しじゃないの。今のセリフやったら聞き覚えあるから、どういうの。ちょっと何でもない。天神だからできたことっていうなんかあれがちょっと読み替えちゃって CM 仲良しだから全然意識してない。せっかくいいこと言ってた。でもいい、その通りで学んだので。そうですね。そうですよ。しかもなんかその滑りキャラみたいなのもいないっていうのが。なくなってない。そうだった。そこら辺が。うちはまあちょっと勉強になったからね。そうだよ。ちゃんとしてんなっていうところですね。もうなんかあんま。文句言えないもんね。文句言えない。だから反省が反省がない。
そうだから どこのグループとは言いませんけど、最近ねショールームまた始まって、でどうしたら面白いショールームできますかって聞かれたから、うん、ライビーズさんの配信を見るといいよって絶対見ないで言ってあるからやじゃんこんなっていう感じで、はい、はいはい、今日はいい回でしたね、しっかりし、うん、はい、じゃあハロウィンっぽく締めてください。はい、それでは皆さん清らかに、はい、お目目をつぶって、おしょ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 、皆さんトリックアトリート、皆さんトリックアトリート、おやすみなさい、バイバーイ、バイバーイ、もえもえキュン、もえもえキュン、ね、真似しないで、真似しないでね、もえもえキュン、もえもえキュン、もえもえキュウリ、バイバーイ。